はい、皆さんこんにちは。設備工学へようこそ。この動画では換気を考える際のフレームについて紹介したいと思います。換気を考える際のフレームには大きく2つあります。1つ目が力です。換気は空気を動かすことをしています。その空気を動かすための力がどのようなものを使っているのかというのでまず考えるフレーム1つ目が力です。2つ目がミクロかマクロかというような考え方です。換気を考える際のミクロというのは局所的な換気のこと。で、マクロというのは建物全体を見るときの換気のことです。このようなミクロとマクロについて紹介したいと思います。では、画面共有いたします。はい。じゃあ、換気を考える際のフレームとして、まずは力を考えてみたいと思います。換気はですね、大きく2つの力を使っていきます。1つ目が、自然換気です。で、2つ目が機械換気というものです。で、自然換気というのはその名の通り、自然の力を使った換気のことです。具体的にいくと、風の力や温度差による浮力のことです。温度差による浮力というのは、暖かい空気が上に行って、冷たい空気が下に行く。これも空気が動いているっちゃ動いてるんですね。で、その力を使って換気をするという方法があるんです。自然換気っていうのはこの風の力と温度の力というのを使っていきます。そしてもう一個の機械換気なんですけれども、機械換気はそのまんま、機械によって空気を動かす力を得ているものです。扇風機みたいなものですね。あるいは換気扇もそうですね。で、これも身近なところだと換気扇あるんですけれども、換気扇は室内の空気を外に吐き出すものが主です。でも世の中にはもっと別な換気方法というのはいろいろあるんですね。この、換気のセッションではこの方法について見ていこうと思います。はい。ではもう一つ目のフレームが場所です。マクロかミクロかですね。マクロで見ていくのが全体換気です。工場みたいなとこだと大きな空間の中にいくつも熱源が発生したり、匂いの発生したりするところがあります。でもそれを全部まとめて換気をしていくのが全体換気です。で、かやですね、非常にクリーンな場所を作りたい場合であったり、とても有害なものが発生する、とても匂いのきついものが発生する場合はですね、それが工場内全部にまき散らされていると、そこにいる人たちにとって有害だったりします。そういう時には局所換気という方法を取ります。その部分だけで、空気を、換気してしまう。工場全体に、行き渡らないように、広がってしまわないように、そこだけで換気をする。これが局所換気です。はい、それではですね、この動画では換気を考える際の2つのフレームについて紹介しました。1つ目が空気を動かす力。2つ目がマクロかミクロかというような換気をするエリアの分け方のことです。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。